はい、火はチュール。これで食べるよ。いいかい。お手。火の手は。お手。お手。食べる。お手。お手。お手。はい、お手。なんでも嫌なのかよ。食べるかい。チュール。はい。どう。あ、食べる。食べる。食べる。あ、ちょっと食べた。あ、食べた。美味しい。一口目のチュール、初めてのチュールで。あ、なんかすごい優しいですね。美味しい。美味しい。かじろうとしてるかな。美味しい。あ、意外と。上手。美味しいですか？危ない。それガブってダメなのさ。あ、手で取るの。美味しいんだ。